コン通販のクイーンアイズがお届けするフリティービー始まるよ。こんにちは、石川かれんです。こんにちは、たるゆみかです。はい、今回はですね、私たち2人のバッグの中身を紹介していこうと思います。全然合わなかった。お互いにめっちゃすれ違う。はい、じゃあバッグの中身を紹介していきます。最後までぜひ見てください。はい、それでは早速、じゃあ私から紹介します。かれんから。はい、石川かれんです。2回目の自己紹介。ついこの間桜を見に行ったんですね、公園に。そしたらバッグをすられまして、おそのバッグをすられてツイートしたら、ファンの皆さんがすごく心配してくださってバッグをプレゼントしてくれました。そのバッグで本当になくしたバッグと同じくらいの大きさのバッグ、本当に大きいやつをすられた。そう、なんか透明の、私の大好きな宇野美沙子さんの登場したブランドのバッグで、一番って言っていいくらいの気に入りだったんですけど、犯人メジラ返してください。はい、じゃあ紹介します。アニエスベイのバッグです。トートバッグですね。すごい大きくて、最近荷物が増えたんですね。ユニット活動もしてて、お仕事の後にダンスレッスンに行かなきゃいけないってこともあって、あとメイクポーチを一式持ち歩く人なので、たくさん入るのが良くて、これをすごく使ってます。大きいものからとりあえず紹介します、まずこちら。でかい。こちらディオールでスキンケア用品を揃えたんですけど、それを買った時になんか何円以上でノベルティがもらえて、そのノベルティのそうポーチです。すごい可愛くて、あと大きいのでコスメがたくさん入るので、もうフルメイク入れてますこれに。あと続いてこちら、これはファンの子に誕生日プレゼントでいただいたペティちゃんのポーチです。メイクポーチはちょっとキリがないので、こっちのポーチ紹介しますね。まつげ美容液。あ、一緒一緒、一緒、うん、伸びる。うちの方もめっちゃ伸びる。今日買いました。あ、今日。そう、さっきマツキヨで買ってきた。 あとなんかハンカチと、あと花子にいただいたハンドクリーム、これいい匂いする。手洗った後にカサカサするから。あと超乾燥肌なので目薬。え、根拠ある？びっくりした。超ドライアイなので目薬。恥ずかしい恥ずかしい。とアルコールジェル、ちょっと蓋開き。ちゃんと閉めてください。これもハンナカにもらったヘアミストです。なんか香水をつけていけない場所とか、お仕事の時髪の毛にやってます。あとこれもハンナカ、まあ、ファンの子にもらったばっかだな。これアクセサリーケースで K って書いてるんです、彼の。そう、なんか私よくイヤリングとか、とこはイヤリングとか、あの指輪とかを結構外すので、撮影の時とかなくしちゃうんですよ。それを見かねてファンの方がプレゼントしてくれました。今つけよう。あ、今今これもね、もらったかぼちゃの馬車。かわいい、すごいだね。つけたらプリンセスになれるよっていう。いいですね。あれと、今日つけてないけどシャネルのチャンス香水です。最近はこれが好きです。絶対お片付けしますね。うわはい、続いてに行きます。続いて名札付きの、間違えた、値札付きのマスク。セブンイレブンで418円で購入しました。次が、これもファンの方にもらったんですけど、演技レッスンに毎週通ってて、あとダンスレッスンも週2で行ってるんですよ。でその時に先生に言われたこととかをパッとメモしなきゃいけなくて、携帯出すの失礼じゃないですか、そういうのが出た時に。だからメモをするって言ってたら、いつもなんかもうレシートの裏とかに書いてたんですよ、ペンだけ持ち歩いて。っていう話をなんかしてたら、ファンの方がこういうなんかもうまとまったやつをくださって、すごいな、ファンの方。あとね、つけてきてマスクでしょ。とエアポッツ、ピースにハマってて、この時買った時になんか普通みんな名前入れたりさ、やると思うんですけど、じゃんけんでも最初にチョキを出しちゃうくらい、チョキが好きなんですよ。チョキが、そう、チョキになんか信用を委ねてて、なのでチョキです。あと星の王子様。え、かわいい。まだ2ページくらいしか読んでない。なんか電車の中で読もうと思って、やっぱ語彙力がないのね、だからちょっと語彙力を育てようと思って、ガラガラ。大丈夫今日。大丈夫大丈夫。次、ディズニーストアの袋、買った時になんか入れてくれるの、そうそう、に入ってるんですけど、充電器類ですね。プラグと、これなんか iPhone の、Apple の、なんていうの、コード
持ってるのモバイルバッテリー持ってる持ってるって書いてある、うん、持ってるのモバイルバッテリーがこの中に入ってますと iPhone です。携帯です。宇野美沙子さんです大好きなとこちらは大好きなマネージャーさんからお誕生日プレゼントにいただいたお財布です。めっちゃ可愛い。それそう可愛いの中がね赤なの。カードすられてさないからさ、そっか歯医者さんのカードと友達の名刺しかないずっと貯めてたポイントカードも全部なくなって、もう何でもいいからポイントカードだけ返してほしい以上です。入ってませんもん。結構ポーチ系が多いな。そう小分け女子なんだと思う、うん、そんなに小分けされてないけどファンの方にもらったものがたくさん、そうみんなにもらったもので構成されています。私はすごいいいですね。ファン思いです。みんなが私思いなんですじゃあたるいさんたるいさんどうぞ。たるい行きます、はい、まず使ってるバッグはちょ重いんやけど、これバッグだけでちょっと重いんやけど母にもらったものなんですけどラコステ。おお、ワニのやつ。そうそうそうワニのやつを使ってます。結構お風呂なんでね、なんかチャックとか壊れてんやけど大丈夫チャックなんか使わないからいいものから紹介していきますね、はい。これ本当に大きかった。これが一番大きいものです。これはメイクポーチになってて、ちょっとざっくり紹介しますね。海外の通販シーインシーインうんみたいな、あなんかところ TikTok の広告、そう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 のところで買いました。すごいね安いよこれ500円ぐらい。でまずここにクロミちゃんのピンの目が入ってます。クロミちゃん好きなんですけど縦に入るのすごくない。えっユール、うんうん、そう見やすいから確かになんかいっぱい詰めてます。性格出る。え綺麗くないで全然綺麗まとまってる。うそ私なんか天井ですよだから見してないもん中身うん見してないもんこんな感じです。ヒョウ柄大好きなんでそうだね、なんかそういうアニマル柄のイメージある。アニマル大好き、うん、次はこれです。またポーチ。これはアメリカンイーグルさんのお洋服を買った時にもらったポーチ。デニムのここに入ってるのは化粧水とか。そう今日夜行バスで来たんですよ。あそうだそうだそうだ。だからあのそういう時ってバスの中でやるのついて、あなんかその専用のスペースみたいなのが駅の中にあって、そこでなんかやったりする。そうなんだ。でなんか歯磨きとか洗顔とかも入れてます。あすごい。次もポーチ結構ポーチ多かったかもね。ダイソーさんで購入した透明のポーチでこっちにメイク落とし、クレンジングほんまはしたいんやけどさ、うん、あのバスやからできんくて。そう、ね、そうなんか綿棒とかコットンが入ってます。上面嘘、うん、映るんです。私ずっとシャルンですって嘘高校3年生でした。えマジ回すのが楽しい。確かに楽しみだね現像する、うん、そう楽しみ、ね、それがいいよな。映るんって映るんって呼んだもうベースつけないんだ映るんって呼んだ上級者はもう呼び捨てだもんタメ口も、うん、次はお財布です。これもずっと使ってんやけど、これも母からお下がりでもらったかわいいけどマイケルコースのお財布です。コンパクトだね。コンパクト、いっぱいカードが入っております。綺麗だね。全然レシートとかさ、ゴミとかね。レシートとかすぐ捨てちゃう人。あ、え、貯めとかないの？え、うん、後から見返さない？見返さない。そう大丈夫ですってすぐ言っちゃう人。あら次は携帯です。他に黒い大理石のアイフェイスを入れてます。アイフェイスいいの？アイフェイスマジ割れへん。ずっとこれあのフィルムはダイソーさんのやつ使ってるんやけど全然割れへん。薄いすぐ割っちゃうから、ね、そうアイフェイスマジいいよ。次は小物類コンタクトケースです。1ヶ月のコンタクトとか。あーなるほどね。なんかいっぱい開けちゃう人なんよなんかいろんなの使いたいからわかる？だからなんか保存してます。いいね選び方でメイクによって変えれる。そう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 。ナチュラルなやつとか、うんハーブのやつとかやるいやつとか。次はエアポッツです。また動物柄だ確かに絵柄です。ピンクのやつかわいい。でももうそろそろ最後か。いいねポッケいっぱいある。そうポッケいっぱいある。次は目薬です。強式のお子たちがプロデュースしている。それさ目に入れた瞬間いい匂いしない？うんわかる。目に入れた瞬間ここを通ってバラの匂い目と鼻がつながってるんだなって再確認させられる、うん、これなんかわかる。でもう一つはハンドジェルです。これほんまは普通のハンドジェルが入ってたんやけど、うん、この入れ物が良くてどうしても可愛いから。確かにシンプルだしね。そう中身を入れ替えました。いいはい以上です。おー整理されてますね。そう綺麗やった。はいということで今回は私たちのバッグの中身を紹介しました。なんかすごい整理されてた、ね、うそ、うん、パ
ファンも嫌なって思った。めっちゃファンの子たちにもらって支えられすぎみんなに支えられすぎいいこといいこと、お互いね、うん、また違ったバッグも、ね、確かにね、ぜひ真似してみてください。はい、はい、ではこの動画がいいなと思った方はチャンネル登録、グッドボタン、コメントよろしくお願いします。お願いします。また次回の動画で、せーの、バイプリー。